今日は別の段落を読んでみます。警察庁によると、刑法犯で逮捕書類送検などをされた少年少女は近年減少傾向にあり、2009年に前年比 0.8 件の9282人。少子化の影響もあってビクの1983年の半分ほどになった。しかし、一方で再び罪を犯す再犯率数は98年から右肩上がりで増え続け、9年は過去最高の 31.3% に達した。不良グループとの付き合いが続き、きちんとした生活を築けないまま再び非行に走るケースが目立つという。過去警察はこれまで少年側から持ちかけられた場合は相談相手になるなどしていたが、今後は受け身の姿勢を改め、手前方と称して積極的に関係を持つよう方針転換する。問題が残り将来に不安を感じるケースについて、保護者らの了解を前提に、所轄庁の少年伝道の警察犬や地域のボランティアらが連絡を取る。保護者と相談した上で、学校を休まず通えるようになる。真面目に仕事を続けるようになるといった目標設定。電話やメール、家庭訪問などを数字で励まし、相談に乗るという。また、他の人から褒められたり、感謝されたりする経験が立ち直りのきっかけになるとして、ゴミ清掃などのボランティア活動や老人ホームへの慰問にも誘う。1、刑法犯、法律に違反する犯罪を行った犯人。2、書類送検。事件について調べた書類を裁判のために送ること。3、非行に走る。少年や少女が社会のルールや法則に違反するようになること。4、持ちかけられた。話を受けた。5、そして名前を付けて。6、方針転換する。目標ややり方を変える。7、所轄庁、その地域を伝道する警察。8、慰問、見舞いをして元気づけること。